みなたのエルマジ主役さ、カタニア、テオミナ、ボンジョルノ、オルティージア、アウユミ、シチリア、パレルモ、地中海だ。お待たせしました、すいません。お疲れ様です。うまそうだな。知ってんの、昔は。はい。昔からだから、新宿は。はい。昔から。あそこ、ロールキャベツが有名なんで。はい。知ってる？はい。でも正直、あんまり好きじゃないです。あれ、まあ、意見合うんです。はい。あんま美味しくないよ、ね。はい。言っちゃ悪いけど。怒られるけど。いや、あのな、アカシアファンには悪いけど、はい、俺もそれ思う。なんか給食、昔の給食食べてるような感じなんですよね。ちょっとよ、俺ハテナってなるんだよ、あれは。確かに。ただでもなんかああいう味が好きな人もやっぱいるんですね。ちょっとよ、だから全然上の世代が好きな味なんだよ。はい。お前分かってるね、結構、はい。ただでもあそこ、この辺のいわゆるアパレルで働いてる女の子とかも昼間よく一人で食いに来てるんですよね。だからランチが安いからだ。あ、そういうことですか。近くて、味というよりも。そうそうそう、多分そういうあれだよ。はい。あ、これ路上規制じゃない。路上規制やめます。路上規制やめます。YouTube 見てます。あ、いや、まあ、地元だからな。はい。降りた巡視という利権めがけて。そうそうそう。お前もやっぱどっかでお前バカにするんだよな。いや違います。いや、いいんだけど、はい、最近お前の人気がちょっとこう不動のものになってきたから。よし、最近よ、お前の人気が。いや私もバカにされてるだけだと思います。お前の人気が明らかに高まってる。バカにされてるんですよ、みんなに。今日はそれをちゃんと白黒つけるっていうか、お前の人気を裏付ける、はい、あれが続々来てるんで、実は。なんですか。お前百問一答じゃねえけど。百問一答。百問って何て言うんですか。百問百答。はい、実際百問も来てねえけど、はい、数十件の、はい、お前への質問が来てるんだよ。いいの、この電車の音が。あ、僕結構大きいの音に弱いので。お前もいちいち俺にあれしようって抗うよね。ご用のない方入らないくらいで書いてあるんだけど、まあ、うん、ちょっと雨が降ってきちゃったからね。はい、うん、まあ、ちょっとこれに来てるから。はい。極力一言でズバッと切ってくれる。了解です。好きな女性のタイプ。おー、女優で言えばですね、あの伊藤沙莉さんって知ってますか。知らねえ。そういうすごい今注目の女優がいいんですけど、彼女が好きですね。あと有名どこで来いよ。あ、誰もが分かる感じで。新行寺君江さんって知ってますか。なぜでやってんの。いや本当に好きなんですよ、熟女の。もうちょい、あ、もうちょい有名なところ。フィギュアスケートの中野選手ってご存知ですか。それは分かんない。まあいいや、はい、日が暮れるからね。好きなタイは、タイ。あ、やっぱ正常位で足絡めつつの正常位じゃないですかね。足絡めつつ、はい、抱き込みつつの。あと絶対に許せないこと。許せないこと、うん、お金を借りたままとんずらする人は許せないですね。あ、ずらな。はい。そりゃそうだ。地の果てまで追いかけますから。趣味。あ、趣味ですか、うん、麻雀ですかね。麻雀、まあ、なんかベンベンベンってやつやな、ビートルズみたいな。 あれはもう趣味と言えないクラスですね、レベル的に。ギター。はい。じゃあ麻雀か。はい。お酒はいつやめるんですか。あ、もうなんかお祝い事がない限りはもう。本当に筋トレしてるの。あ、これは正直言いまして、うん、全くやっておりません。すよ。やってないじゃん。そろそろダンベルフライの発言も分かる。もうほこりかぶってます、うん、彼女はいますか。あ、いないです。もうずっといないです。いないならいつまでいたか。おー、2017年ぐらいですかね。おお、最近じゃねえ。いやいや、もう3年以上前ですから。うーん、彼だったの。あ、え、どうですかね。まあ私にとっては上出来でした。絡めてたのか、ちゃんと。はい、足を。はい、算して。あ、でも浮気したことは。いや、そんなにモテないですから、できないですよ、そんなことは。
悲しいから。一回もないの。ああ、風俗はありますけどね、もちろん。あれカウントすみませんから。それは違うわね。はい。我が家では浮気になるけど。あ、なんですか？あれ売りたけでは浮気になるけど。ああ、はいはい。一般的には。ノーカウントですか。うん、経験人数は。ああ、プロアマ全部含めていいんですか？あ、プロの比率が圧倒的に高いんですけど。うん、いや数えたことないですけど。それ。はい。プロじゃない普通の一般女性に対してもアマ。あんま呼ばれるしてる。じゃあお前なんだろう。ダブルミーニングですから。アマチュアのアマとあの女性のアマって両方かけてますから。100ぐらいはもっといってんじゃないですかね。100ぐらい。はい。まあ、撮影で2丁目が多いけども、はい、お釜やゲイと関係を持ったことはありますか。ああ、1回だけありますね。本当に言ってんの。はい。あの後で分かったっていう。あ、それな、はい、そういうやつか。あ、そっちだったんだ。入りは普通に女だと思ったってこと、はい、入りはなんかあの新宿でこう声かけられて、うん、家に来いって言われて、その声とかで分かんなかった、声帯とか。いや全然分かんなかったです。めちゃくちゃ美人で、うん、すごい積極的な人だなと。美人が家に来いって言ってきた。はい、まあ、家についてる。はい、ついてきました。ひょいひょい。タクシー乗ってる時にすごい触ってくるから、うん、女いるんだと思って。外国の方だったんですけど、うん、ここで途中で分かりました。うん、どのタイミングで分かったの。いや全然あの私が触ろうとしたら全部避けるから。嫌がる、はい、あれれれっつって、うん、で、まあ、断られてないように、もしかしてそっちの人ですかっつって、うん、そうよっつって、うん、それでお前終わるわけねえだろ。それでどうしたんだ。あ、だからとりあえず抜くだけ抜いてもらいました。リンスはする派か、シャンプーは何を使ってるか。ですね、ソフトインワンって知ってますか。知ってる知ってる。これ YouTube ですかって。あのリンスとシャンプーが一体化してるやつなんですよ。あれをずっと愛用してたんですけど、うん、この間ある人に聞いたら、うん、あなたはリンスなんか使う必要ないって言われて、うん、髪の短い男性はもうリンスなんかしなくていいんですって。しなくていいよ、それ当たり前じゃない。あの頭皮が痛むんですって、うん、知ってるわ。それだ、それ以来のソフトインワンのシャンプーだけのやつを買うようにしてます。はい、あれソフトインワンだっけな。ありましたよね、そんな商品。なんでそんなこと聞いてくるんですか。いろんなファンからのあれどうでもいいじゃないですか、そんなの。正直、ウリタクルフ T シャツをプライベートで着たことあります。なんか笑ってる。笑ってる。笑ってる。あれです、あの黄色いやつをいただいたんですよ。だからあの、うん、ここぞっていう場面に着ようと思って、うん、撮ってあります。来てないんだろ。はい、何笑ってんの。薬物に対して思うことは。薬物ですか。うん、うーん、まあ、怖くてできないんですけど私は、うん、ただなんか依存したくなる気持ちはわからないでもないなっていうふう、そのなんか辛い時に、うん、ただなんかそれに辛いからって手出すやつの気持ち。気持ちはわかりますけど、まあ、酒とかタバコでとどめといたらいいんじゃないですか。うん、性格はいい方か、はい、うーん、悪いんじゃないですか、どっちかというと。ちゃんと自分が見れてる、はい、うん、今年スイカ食べた。あー、いや食べてないですね、一回も、うん、食べてないの。はい、正直に見た順守を一言で言うと、はい、うーん、なんつったらいいんですかね、うん、手が届きそうで届かないゴッドってとこですかね。おー、はい、褒めてんだかなんだかわかんない。いや、こんなに近くにいるけどやっぱりこう、うん、浮かすには触れないっていう。はい、なるほどな。はい、うん、ちょっとやっぱお前最近あのいい男になってきて。単純に自分が褒められたから気よくなってるだけじゃないですか、織田さん。正直に日よっけを一言で言うと猛獣使いでしょうかね。おー、はい、なるほどな。はい、これ以外の表現がちょっと見当たらないです。正直にワンタを一言で言うと、ワンタさん、東洋の神秘であり、ウリタ純子のかけがえのないブレインといったところでしょうか。ウリタ夫婦が離婚したら悲しいか。いや悲しいし、これはえらいこっちゃって、やっぱ私もちょっと動揺しますね。私がなんかその
いろいろなことで奔走しなくちゃいけなくなるその気がして、荷物取りに行ってくれとか大変だろうな、はい、まあ忙しいよ、はい、両方、じゃあカメラマンの、はい、お前のそのハーハーっていうお前のその、はい、ハーハー言うだろう、はい、ハーってあれは素ですか。あれはですね、例えると女性の喘ぎ声ってあるじゃないですか。 あれって女性無意識で言ってるんですよ。そういうことだと思います。だから瓜田さん前にするとやっぱどうしても出ちゃうんですよ。なるほどな。恐縮しちゃって。すごいいいとこですねここ。あ、いいだろう。はい、最初からここ来ればよかったですね。いやいや、流れなんだよこういうの。あ、なるほどなるほど。こんなとこあるなっていうその発見がよ、またこうひとしおだろう。あ、確かに。お疲れさん。あ、お疲れ様です。コロシアムみたいですねここ本当に。かっこいい。もう最後まで来ちゃったよ。かった、今のところ瓜田さんの尻尾踏んでないような気がします。いや、もうどっかでお前いつも爆弾踏んでるとこだけど、はい、どういうわけかよ。ちょっとずっと心地いい風が壊れしてるよ。あ、珍しい。いい風吹いてますか。芯食ってる。じゃあ行くぞ最後に。芯食ってる。まず俺の瓜田、はい、さんの好きなところをちょっと3つ言ってみる。まず、スタイリッシュなところ。そしてロマンチストなところ。そして途方もない夢を見てるところ。じゃあまあ俺の嫌いなとこ言いづれえと思うけども。一つはじゃあさっき言った怒りっぽい。もう一つは奥さんに弱すぎて、奥さんに弱くて、私にはめっぽう強いところ。これ2つ目、で3つ目はなんつうんですかね、なんかこう、いや瓜田さん自身はすごいかっこいいんですけど、その時々作るグッズがちょっと変かなって。例えば。あ、まだその話してよ。あ、だってグッズだともう T シャツぐらいしか作ってねえじゃねえ。あとラインスタンプとか、モヒカンなんかすぐやめちゃうのにモヒカンのままず。あれ俺じゃねえもん別に。あれ作ったの俺じゃねえ。いや、あれはいいとしても、何の話してよ。なんかごちゃごちゃっとしたなんか変な T シャツあったじゃないですか。変な T シャツ？ごちゃごちゃっとしたな。なんかウルタ空港の話してる。それとも最近俺がモデルやったブカスのシャツの話？あ、いや違います違います。昔の変ななんか黄色い変とこの T シャツあったじゃないですか。いや、まウルタ空港 T シャツのこと言ってる。あれウルタ空港 T シャツ？あ、違います。ブカスはすごいかっこいいじゃないですかあれ。あれなんか変な黄色い変とこのやつあったじゃないですか。なんか舐めてんのかこの野郎。なあ、それも売れた風景 T シャツのことだろこの野郎。なあ、舐めてんのかこの野郎。いや、すいません、ちょっと失言しちゃって申し訳ございませんでした。いや、10人に分かるって言ってるんじゃねえから俺も。分かるよ、お前はなんかダッセーなと思ったんだろうけどよ、あれだってデザイナーがいるしよ。はい、言っとくけどお前じゃ分からない世界なんだよ。あ、そうですね。だからお前にそのセンスだなんだとかガタガタ口出すなよ。あ、そんなもんは。すいませんでした。やっぱ瓜田さんの独特の世界観っていうのはちょっと私ごときの古者平民にはちょっと理解できなかった。だから俺じゃねえっつってんじゃない、デザイナーがいるんだ。あ、すいません。お前骸骨のどうのこうのとか言ってるけどあれも一応俺らしいよ。はい、俺なんだ顔も。あ、またああいうのが好きな人も一定数いますからね。いいんだよもうそんなことはよ、俺全く気にしてねえからなもん。あ、 T シャツなんか何でもいいんだもん。本命の T シャツあれしとけんだ。あ、すいません。でもね、全くどうでもいいから、お前の意見なんかどうでもいいんだよ。あ、な、あれしとけんだ。あ、最後にすいませんでした、申し訳ございません、失礼いたします。